キラ光る緑の葉っぱ、トンネル駆ける車、水平線に沈む太陽が二人に優しいな、ねえ好きって見つめる君の手を取り抱き寄せたけれど、照れ隠しのプロレス技で泣かせたどうしようもない僕、毎日が楽しいとか楽しくないと書いてても、いつも心の中にあるよ小さな宝箱。ここ来てから作り始めたんですか？あ、ほんとに。ここ来て、家ごみ持って、こっち作って。こんな立派なんで来てよかったですね。包み込む虹の彼方へ差し込む光が二人に優しいな、ねえ好きって優しく微笑む君の瞳が目に映った時、照れ隠しの魔法をかけて黙らせたどうしようもない僕、毎日が楽しいとか楽しくないとか言ってても、いつも心の中にあるよ小さな宝箱。たくさん笑いたくさん泣いた二人だけの絆、頑張れと君へ送るよ届け君だけのメロディ2020年3月に母が突然病気になり、父は一人で生活せざるを得ないことになりました。僕と妹は二人とも県外に住んでおり、日常的に父を介護することはできません。市役所に相談し、近くの介護事業所を紹介してもらいました。父の体は元気なので、日々の食事をどうすればよいかが一番の問題でした。父は一人の生活が始まってから2年半が経ちました。その間訪問介護の支援を受けながら、僕と妹は毎月交代で父の様子を見に帰省しています。父は母が入院してから一人の寂しい生活が続いていますが、時々散歩に行ったり、洗濯をしたり、ご飯を炊いたり、自分らしい生活を送ることに努め、前向きに生活しようとしていることを頼もしく思うとともに安堵しています。